物珍しいだろうが、当家は異国との付き合いもあるゆえ。いえ、失礼いたした。半蔵殿、こたびはどのような用件か。世は家康様のお力で天下太平、よもや今更調略に見えたわけでもあるまい。まことに今は太平の世でござる。それも伊達方が関ヶ原の戦いの最中に上杉を抑えた働きあってのこと。太平の礎に力添えくださった政宗殿にはお礼の言葉も見つかりませぬ。政宗殿、拙者奥州であやかしの動きありという噂を耳にいたした。これは異なことを。あやかしなど取るに足らぬ噂でござろう。重長殿、太平は守り続けることこそ肝要。どのような火種が天下に災いをもたらすやもしれませぬ。よかろう。あやかしのことを耳にいたせばお主に知らせよう。かたじけない。ではこれにて。半蔵殿は異国の者とあやかしを重複したと聞く。確か安人は死に申した。ほう、それは惜しいことをした。鬼を斬るという男、この目で見たかったものよ。Weren't you supposed to be dead? Oh, oh! わしがつく隙間もありそうじゃ。それ。今は太平の世、人々の信心がよみがえり、わしらに似たまもこの通りよみがえったのじゃ。では巡り巡る。そう、この国に再び霊石を用いた戦乱が起ころうとしておるの。